Taong 2016, nang dumayo sa Japan ang tubong Northern Samar na si Al Rivera upang sagupain ang Japanese knockout artist na si Shinya Iwabuchi para sa bakanting OPBF Super Lightweight title. Ito ang unang beses na lalaban ni Al Rivera sa labas ng ating bansa at unang beses ding lalaban sa isang title fight. Habang si Shinya Iwabuchi naman ay former Japan Boxing Commission Super Lightweight Champion. Ang laban ng dalawa ay ginanap sa pamosong Korakuen Hall sa Tokyo, Japan. At bago ang kanilang bakbakan ay may baong kartada si Shinya Iwabuchi na 26 wins, 5 losses at may 22 KO. Habang ang ating kababayan na si Al Rivera ay may kartadang 14 wins, 2 losses at may 12 KO. Halina mga boss at muli nating balikan ang kanilang naging bakbakan. Philippine Al Rivera ni Southpaw 同士という戦いになりましたが、どのあたり注目されますか？同階級ですね。屈強な肉体を両者ともに仕上げてきました。特にこのリベラ選手は背も高い。岩内が一つ右を引いていきました。ワン、ツー、スリーと。リベラの具志堅さん一発一発のパンチ、そして打つときにしっかり前に体重をかけて、左ストレートに対して体重を乗せる、マシンガンと呼ばれているアルリベラです。岩渕も残り10秒の標識が鳴りました。第1ラウンド一気に距離が詰まります。一瞬の攻防でした。リベラが右のジャブを出します。やや静か、赤が日本の岩渕真也、対する青がフィリピンアルリベラ。この一杯今の岩渕選手非常に感じているところなんでしょうかね。確かに具志堅さん、球を一回してスイングなんですよね、はい、だからすごい突けば倒せるだろうという話をしています。アルリベラサイドは森翔一郎アナウンサーのリポートですが、さあアルリベラが早速出てきました。川島さん、はい、手応え感じていったらやっぱりパンチもらいますね。あ、なるほど、バーチから少し血が出ています。このあたりでしょうか。一気にラッシュを仕掛けていった岩渕真也、ランキング3位、まあ、もちろんリングに上がった者同士でしか分からない部分もありますが、相当パンチもありそうですよね。ありますね。第2ラウンドが終了しています。これが3度目の東洋タイトル挑戦になる岩渕真也、フィリピンの強敵を相手に、ね、おっと左手は岩渕の左、さあ一気に行く、そして焦るな、じっくりと、そんな話も出ています。岩渕真也、右から左、右だ、ね、自分のペースで、自分のペースでこの後できるかどうか。一つ左が当たりました、岩渕の顔面。さあ近い距離、左だ、左、さあ岩渕がダウンか、一つロープに助けられた状態、強いね、やっぱりパンチは。なんとかロープに一つ、最後第3ラウンドの最後に岩渕の顔面を捉える場面がありました。ここまでの3ラウンドは岩渕は距離を見ながら左でした。リベラの左、危ない、効いている、効いている、岩渕がガードを下がっている、危ない、フラフラしている、一気に畳みかけた、ダウン。matapos paulanan ng mga power punches ni Al Rivera ay bumagsak ang Hapon sa round 4. At hindi nga nagtagal ay muli na naman bumagsak si Iwabuchi. まだ1分30秒、リベラのマシンガンが飛んでくる。いやー、具志堅さん、リベラのパンチをどうかわすか。
中に入るんですね。人生をその左の拳に見せつけるか。しのげるか、返せるか、岩渕信也。第4ラウンド終了、はい、なんとか耐えしのぎましたが、もう後がないですよね。それでは第4ラウンド終了時点での採点をお知らせいたします。僕、頑張りましたよ。3までの採点、オープンスコアリングシステムが採用されました。3対0で、これだ、ボディブローと、はい、スピード、スピードもある、速い、もう振るんですよ、こうしてね、はい、なるほど、表面にいたら、もともとガードが高い選手ではありません。ここから挽回し、ノックアウトを狙っていきます、岩渕真也。左、攻撃もやっぱり必要、分からない、やっぱり、これ、顔面です。と、太平洋スーパーライト級タイトルマッチ、これから中盤戦。というのが実に多いアルリベラですが、その中盤戦もいいんじゃないですかね。自分本人でもやっぱ勝ってると思いますからね、はい、まあ、もちろんメンタル面もあるでしょう。あっと右目の上、距離なんですよね、手が長いからですね。ああ、なるほど、あとこの左ノックですよね。島さん、はい、ディフェンスが一つポイントだという話。うん、アッパー、このアッパーですよね。リベラのアッパーに対し岩渕が少し距離を嫌がる。このアッパーがシャープなんですよ。はい、岩渕としては具志堅さん、これ見えないという形なんですか。岩渕陣営なんですけれども、さすがにダメージはあるのでここは我慢、でも相手も効いているからチャンスいきたい、そんなコメントをしています。坂梨義久アナウンサーの岩渕サイドのリポート。セコンドにはカズ有沢トレーナー。クラウンド30秒を切っています。ジャブ、左だ、右のフックです、そして左のフックです。多彩なパンチを見せますリベラ。ちょっと効いてますね。岩渕なんとかしのいで後半勝負に持ち込めるか。ここで第6ラウンドが終わっていく。第7ラウンドのゴングを吹きました。岩渕真也、これまで2度のダウンを奪われています。効いてますね。さあ下から上に攻め立てたアルリベラ。フィリピン東洋太平洋の4位に位置しているリベラ、左フック、この左フックもらってるんですよね。だからもう少し右のガード上げることが大事なんですけどね。具志堅さんもありましたが、はい、やはり一つボディですよね。そうですね、ボディと、あと岩渕左のストレート今出ました、これです。これをもっと打っていけばいいと思うんですね、ボディでも。この左で数多の熱戦を繰り広げ、しかも22のノックアウトを奪っているこの岩渕、これまで日本タイトルを3度防衛。危ない、顔面を捉えている。リベラが一気に来た、止めた、止めました。Bagamat hindi bumagsak ang hapon, ay itinigil na ng referee ang laban sa round 7 matapos nitong saluhin ang mga solidong patama ng ating kababayan.左顔面を捉えてから、この辺はね、もう効いてますので、しょうがないんですけどね、はい、やっぱダウンをしてリズムが崩れましたね。あ、なるほど。マセガンリベラ、勝ち名乗りを受けましたフィリピンのアルリベラです。東洋太平洋、bago tayo matapos ay shoutout muna sa ating mga tagapanood. Hanggang dito na lang mga boss. Sana nagustuhan nyo ang ating video. Salamat sa panonood.